常年司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、始まりました。中国経済ガチカウントダウンということで、今日の内容面白い、興味深いと思った方、ぜひ高評価のボタン、チャンネル登録、さらにコメント欄に感想などを書いていただきまして、内容気に入ったら共有ボタンで拡散の方よろしくお願いします。産経新聞にね、大変気になる記事が出てまして、アメリカのね、テキサスにある A&M 大学の、ウィリアム・ノリス准教授という方ね、この方ずっともうチャイナ経済30年近く研究されている方なんですが、この経済はね、持続不可能なんじゃねえかというですね、まあ鬼のように正しい意見をね、このシンポジウムでね、はい、披露されたということです。輸出主導の、経済は限界じゃないかということで、これ産経新聞の記事なんですけどね、中国研究が専門のウィリアム・ノリス准教授がですね、東京都内で開かれたシンポジウムで、中国の輸出主導の、まあ、経済についてですね、持続可能ではないとの考えを示しましたということなんですね。で、ノリス教授曰くですね、ノリス准教授か、曰くですね、高齢化や地方債務の問題、インフレ圧力、エネルギー需要、若者の失業問題など、問題が山積し、逆風に直面していると。まあ、これはその通りですね。私もまあ、そういうのね、ずっと動画でやってきましたからね。もう全くその通りだと思うんですけれども。で、さらにですね、その上でね、中国は輸出主導の成長モデルから、国内消費主導の成長モデルへの移行を成功させるかどうかに注目しているというふうに語ったそうです。で、ノリスさんのね、まあ、考え方は全く私もその通りだと思うんですね。要は、国民がね、経済の主役になると。ね。消費がメインになる経済っていうのを実現しないとですね、いつまでもね、政府がこれに投資するっつって、それでドーンって盛り上がるってだけの、そういう経済だとダメですよと、ね、計画経済みたいなのじゃもう先見えてますよっていう話なんですね。で、ノリスさんもですね、これね、おっしゃるにはですね、改革開放経済の時には景気良かったわけですよね。ところが2008年のリーマンショックからね、その改革開放のちょっとなんかこう、変調をきたしてですね、で、その経済的威圧をね、まあなんかするようなね、その、まあ経済を武器として使うと。ね、まあなんか、ある意味経済安保ですよね。チャイナ式のね。まあそういうになってから、なんかおかしくなってんじゃねえかと。いわくですね、中国は経済力を自国の経済発展とは直接関係ない目的や目標、利益に対して利用できるようになってると。ね。で、逆に今そうしてるわけですよ。なんで調子悪いってですね。まあ当たり前のことかな、みたいなね。まあそういう話をされてました。で、これはですね、これ類する話はですね、カリューさんね、東京財団のね。カリューさんもですね、シュエーションオンラインね、これ、まあ、ヤフーニュースに転載されてたんですけどね、もともとはシュエーションオンラインの記事で、中国不動産の惨状ということで、こんな、タイトルがついてます。すでにデフレに突入、深刻な社会不安を引き起こす恐れも、中国経済クラッシュなら日本のバブル崩壊を凌駕する破壊力と、いうことでね。で、ちょっとこれ長い記事なんで、まあ、いろいろね、まあ、いろんな見方ありますと。ね、まだバブルが崩壊してないとかしているとかね、いろんな見方ありますが、いうことなんですが、結論ではですね、まあ、こういうことなんです。要はですね、多くのデベロッパーが政府の救済を待っている最中だと、いうことなんですね。ね、救済がないともうどうにもなんないっていう状態になってるのはこれ間違いないと。で、その今、救済待ちなんだということです。で、救済に乗り出せば倒産は免れるかもしれないと。ね。逆に、救済しなければ、不動産デベロッパーと下請け企業などは連鎖倒産してしまい、中国経済は一気にクラッシュしてしまう。今はその瀬戸際に差し掛かっているということだと、いうふうにカリューさんはおっしゃってます。で、デベロッパーの経営難により、開発中のマンションや商業ビルなど、未完成の、まあ、物件ね、こういうのがですね、ゴーストタウンになるケースが増えていると。最も有名なのは深圳のランドマークとなる、中国一、世界で2番目の、超高層ビル、深圳セモー振興国際センター、140階建て、高さ700メートルと、ね。で、これは開発途中に資金が枯渇して、現在未完成のまま売り出されているが、買い手がつかない。悲惨ですね。はい。他にもマンション買ったが、そのマンションが完成されずに放置されているケースも増えている。買い手にとってまさに悪夢となっていると。いうことで、まあ、政府によるですね、救済に淡い希望を抱きながら、景気が上向くのを待っているということなんですけど、なんかこれってね、まあ、毛沢東がほら、調節って逃げ回ってたらさ、状況変わって自分に有利になったみたいなね、まあ、運を天に任せるというか、まあ、実何もしてないんですよね。なんか時間稼ぎしてるだけで何もしてないっていう、まあ、状況なんですけど、まあ、一向にですね、これ、景気が良くならんと、いうことなんですね。で、そんな中でですね、これは木内さんね、前の日銀審議員でね、金融政策に関してはこの人の言ってること私はもう全く納得しないんですけど、ことチャイナに関してはですね、木内さん言ってることは正しい。
やっぱ是々非々ですね。キースさんの金融政策に関する見方はもう一切僕は賛同できないんですけれども、チャイナに対するです、今この人野村総研にいるんですけどね、チャイナに関するレポートはですね、大変参考になるなと思うんですね。でね、キースさんのですね、最新でもないのかな、これ、6月14日だから最新だな、最新レポートによるとね、米中経済パワーバランスに変化というね、まあそういうタイトルなんですよ。で、これ、何かというとね、まあ、ざっくり言うと、その、チャイナ経済がアメリカ抜くって言われてたじゃないですか。無理そうだよダメじゃねみたいな。そういう話です。はい。で、ちょっと概要部分読むとね、こう書いてあります。中国経済の減速傾向が、ますますね、顕著になっていますと。ね、減速傾向が顕著になっています。2023年の実質 GDP 成長率は、ゼロコロナ政策の影響から大きく落ち込んだ前年の反動で、プラス 5.2% と、政府目標の 5% を達成しましたと。しかし、2024年には、再び 5% を下回る可能性があります。足元で中国の経済成長を押し下げている要因には、ゼロコロナ政策の影響に加えて、2022年頃から深刻化し始めた不動産不況の影響がありますと。加えて10年以上も前から始まっている農村部の余剰労働力の枯渇や、それに伴う賃金の上昇が、今後の経済成長率の低下の構造的な要因になっているということなんですね。でも奇跡の成長は過去のものになっているというふうに清志さんおっしゃるんですけど、もう全面的に賛成したいと思います。でね、こうした中でですね、対照的にですね、アメリカ調子いいというふうに清志さん言ってるんですね。はい。世界経済におけるアメリカと中国のバランスの見直しに、大きな修正が、迫られていると。ね。で、中国経済の先行きについて悲観的な見通しが強まっているのとは、対照的にですね、世界の中でアメリカ経済の強さがより際立っているのが現状です、ということなんですね。で、一時ね、もう本当に世界の GDP に占めるね、その割合でね、アメリカにもう6ポイント差まで肉薄したんですけれども、逆に今また離されていると。ね、7.3 ポイント差に、まあ、開いてですね、そのままずっと開いたまんまで、この後チャイナが落ちてくるんでもっと開いちゃうんじゃないかと、いうことなんですね。アメリカはやっぱ今なおですね、世界の4分の1の経済を占めるね、やっぱ大きな国なんですよ。はい。で、さらにね、チャイナはね、今後長期的な問題として人口問題を抱えているというふうに言うんですね。はい。IMF による向こう5年間の各国地域の雇用者増加率の見通しを見ると、中国はですね、年平均なんと、-0.56% と、他の国や地域と比べてかなり低くなっていると。で、これは人口増加率の影響、増加率の低下の影響に加えて、女性の労働参加率が低下する見通しであることが影響していると。これ意外ですよね。はい。社会主義の頃って、なんかね、男女悪平等なんですよ。なんで、女性も結構働かされるのね。ところが、これ社会主義的なものを割るともう自由に働いていいって感じになるとね、意外とね、女性の労働参加率低下するらしいんですよ。はい。これ曰くね、世界銀行によると、中国での女性の労働参加率は、2019年に 60.6% と、世界平均の 40% 台後半と比べて、かなり高かったと。2019年にはね。で、これは社会主義国であることが影響していると。ね、いうことね。さっき言ったその悪平等をやりますんでね。ね。しかし、中国の女性の労働参加率は、この20年のうちに10ポイントも低下していると。国有企業による、まあ、改革、それから雇用形態の変化、新卒の学生に対する国の、進路先決定制度の廃止とかね。まあ、こういうまあ、昔悪平等をやってた制度自体もなんか、チャイナで改革されたというか、改悪されたというかね、なくなってですね。で、女性の労働参加率がすごい、先進国並みに低下してきているということです。で、逆にチャイナはですね、移民の受け入れとか全然やってないので、まあ、労働力が増えないと。いうことですね。これ潜在成長率の低下に結びつきやすいんじゃないかと。で、逆にですね、まあ、あんまりね、これ、ちょっと、いいことかどうかちょっと微妙なんですけど、アメリカね、不法移民いっぱい来てますけど、移民結構多いので、それが経済成長率を押し上げてる部分もありますよというふうに、木内さんは言ってるんですよね。はい。アメリカではですね、今後も 2% 強の潜在成長率が維持される見通しだと。FRB が、大胆な利上げをしてもね、大幅な利上げを進めてきたにもかかわらず、アメリカ経済はなお失速を免れ、世界経済の中では一人勝ちの状態を続けていると。で、そのコロナの時にね、やったばらまきもですね、もう大体吸収が終わってるんで、ここからアメリカ経済さらにですね、堅調になるんじゃないかと。で、移民の急増がある、その背景には、ね、移民の急増があるんじゃないかと。実質 GDP をですね、直接 0.3% ぐらい押し上げられた。まあそういう計算もあるんだよと、いうことで、まあ、キウシさんね、
まあ移民ね、ちょっとこれいろいろもうその後ね、いろいろ問題を起こすんですけど、まあアメリカはもともと移民の国だからね。うん、まあその辺がまあ強みなんでしょうけど、チャイナはそういう国じゃないですからね、もともと移民の国じゃないので、まあこれは受け入れられないでしょうと、いうことですね。まあアメリカはだからどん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 こうね、生産年齢人口が増えていくのに対して、チャイナはそれが減っていくと、いう中でですね、まあその長期的にもですね、まあアメリカ経済逆転どころかね、むしろ離されていくのではないかと、いうことなんですね。で、さらにもう一個あるリスクがね、地政学リスクなんですよ。先日開かれた G7 でもですね、またチャイナが攻撃されてます。これロイターが報じてるんですけどね、G7 中国の有害な商慣行に対応と確約ということで、有害な商慣行とか言われてます。はい。で、イタリアのね、メロニ首相、議長国のね、イタリアのメロニ首相が、G7 は排他的なグループでないことを示すため、今回のサミットにローマ教皇のフランシスコか、インド首脳、首相、ヨルダン国王など、各国要人の招待、サミットでは我々は西側諸国がその他の諸国と対立するという主張を決して受け入れないというふうに強調したんですが、それはそれとして、それはそれとして、チャイナの、ね、チャイナの商慣行は不公正であると。ね。不公正な商慣行から我々の企業を守り、公正な競争条件を整え、進行中の障害を是正するために行動を、継続すると、いうふうに言ったそうです。はい。ということで、他にもね、これだ、チャイナの国有企業にですね、まあ、国有企業というか国有銀行ですね。はい。ロシアを支援しているということで、制裁があるんじゃないかと。いうね。これもG7 の声明出たんですよ。これね、毎日新聞出たんですけどね。ロシア支援の中国金融機関、国際ネットワークから排除、G7 首脳宣言と、いうことで、国際金融ネットワークからですね、ロシアの軍事物資調達を支援する中国の金融機関を排除することで一致と。まあ例のね、ロシアの凍結資産からウクライナ、支援のためにね、お金使いましょうというのと、まあこれも連動してるんですけれども、まあこういったことも、まあ決まっているということでですね、まあグローバルサウスとはね、仲良くしたいんだけれども、それでもね、チャイナはちょっとダメですよみたいな、まあそういうことをやられていると、いうのが現状です。なので、まあそもそも不動産バブルの崩壊に加えね、はい、人口動態的な問題、ね、さらにその、まあ地政学リスク、自ら弱気したね、自ら引き起こした地政学リスクで、まあ自分で自分の首を絞めている。まあそんな感じなのかなと、いうふうに思います。でね、ちょっとチャイナがですね、デフレの基調を強めているというね、証拠の一つとしてですね、こういうのも出てますよ。これ一昨日のニュースなんですけど、チャイナのですね、50年ものの特別国債がですね、予想を上回る強い需要だということなんですね。落札利回りが 2.53%。50年もですよ。50年間金預けて 2.5% しか金利つかないのに大人気だったということなんですね。おそらくまあ中国人が買ってると思うんですけど、これわかります？国債にこんなに人気が出るっていうことは、これデフレなんですよね。うん、株価はまあ上がらないし、土地も上がらないとなった時に、どうすると。輸出もダメと。どうする？国だということでね。日本のほら、地銀とかもそうですけれども、デフレの時って国債買いまくってましたよね。ろくな投資先がないんで、もうみんな債券ぐらいしか買うもんなかったんですよ。ある意味債券バブルみたいな感じになりつつあるんですけど、チャイナもですね、まあ、今完全にそんな感じですね。まあだから不動産バブルを全部処理してですね、まあその金融緩和してみたいなのじゃなくてね、もうこのままこうただ時間稼ぎしてるだけっていうまあ感じになってますから、チャイナのね、人民の皆様も資産防衛するためにですね、いろいろ考えた結果、もうこれ国債貸しかねえじゃんかみたいな、まあ結論で買ってんじゃないかと。この記事によるとですね、中国国債をめぐる熱狂は衰える気配を見せず、50年ものの特別国債入札で予想を上回る強い需要があった。中国国債としては、50年は最も期限が長いということでね。この期間中華人民共和国が持つのかというね、哲学的な問題もあるんですけれども、結局ですね、金利は 2.53% で落札と。ね、これそれだけだから、高い値段がついたってことなんですね。ブルームバーグの調査ではですね、2.58、もうちょっとだから金利が、高くなる。まあ、つまり債券がもうちょっと安いんじゃないかという予想だったんですけど、これ50年もので 0.05、ね、0.05% の差ね、5ベーシスポイントですけど、ものすごい差になりますからね。50年の積み上げなんでね。はい。それでもこれみんな買おうとしてると、いうことなんですよね。まあ、おそらくだからデフレに備えてっていうことでしょ。だからやっぱりもう本当に、なんですか、景気の気は気持ちの気なんですけどね。はい。本当にそのみんながこう、デフレになるという期待をこう高めてるのでね、中国人民がね。
なので、まあ本当にデフレに向かっていくと。まあいろんな問題山積してることはね、チャイナの人民だって知ってるんで、解決しそうにねえな、ということで、デフレなら国債じゃねえ、みたいな、まあ話になって、彼ら自身がそれで納得してるというところが、まあ大きな問題かな、というふうに思いました。ということで、今日の内容面白い、興味深いと思った方、ぜひ高評価のボタン、チャンネル登録、さらにコメント欄に感想など書いていただきまして、内容気に入ったら、共有ボタンで拡散の方お願いします。最後にですね、私のことを特に応援したいという方、Thanks ボタンとね、私がやってるオンラインサロン、ヤイスイブニングラボの方にぜひ遊びに来ていただけると嬉しいです。下に URL ありますのでね、できればプレミアム会員登録してもらうといいかなというふうに思ってます。最後までご覧いただきまして、ありがとうございました。ガオー!